朝コーヒーは命の目覚まし、朝だけ白素照射ってマジ。病棟休憩室、当直中は眠いので一日中コーヒー飲んでるけど健康への影響は？コーヒーによるリラックス効果は魅力、何か裏付けがあればね。夜までカフェインだらだら、命のシャッターは朝に閉めないで。最新エビデンス、朝だけコーヒーで全死亡リスク 16% 減少。朝だけコーヒーで心疾患死亡リスク 31% 減少。終日コーヒーでは全死亡リスクに優位差なし。コーヒー活用3か条。朝起きてまずコーヒー1杯をルーティンにカフェインレス含む。午後以降のカフェインは控えて睡眠リズムを守る。ブラックか低糖でシンプルに味わう。どやれる一言。朝コーヒーは命の目覚まし、朝だけ白素照射。あなたの朝のコーヒールーティンもコメントで教えてね。チャンネル登録&高評価もよろしくお願いします。以上、ドヤロンチャンネルでした。